一緒に戦います。外の世界は危険でいっぱいです。ゼーレ、気をつけます。行きましょう、行きましょう。行動開始。私の番だった。キアナ、あんたも感じたの？うん、かすかだけど、あれは退去研究を習得した人だけが持ってるエネルギーの波動だって確信できるよ。そしてそれはここからずっと離れてる下の方から来てる。やっぱりお祖師様。うん、フカは今苦戦してるんだと思う。だから式の律者は先に離れたわけですね。私たちがついていけないんじゃなくて間に合わないって思ったのかも。委員長の状況は楽観視できないけど、ケビンなら、彼がまだ私の知ってるケビンなら、戦いで意思を示すことが彼の狙いなのかもしれないわ。とにかく委員長のことを放っておけないよね。ええ、戦いで示さなければならない何かがあるなら、私たちもその一員になりましょう。それなら急いで行動しよう。グズグズしててもいいことはないよ。待ってください。行動する前に去るかとどまるかを決める必要があるとブローニャは思います。私はブローニャさんに賛成です。まだ予兆はありませんが、一方的にニューアトラの聖魂覚醒者をヨルムンガンドに利用させるわけにはいきません。それにここで支援する人も必要です。ブローニャお姉ちゃん、私が残るよ。私はニューアトラのみんなと仲良くしてるし、何か緊急事態があった時に短時間で彼らをまとめられると思うの。それに私の両親海の信号はキアナの力やデュランダルさんの趣味消しに識別されやすいみたい。戦場の通信兵みたいでしょええ、そうですね。でもゼーレは普通の通信兵ではなく、みんなを見守る灯台ですよ。それじゃあゼーレ、あとはよろしくね。うん、頑張るよ。とにかくゼーレも気をつけてください。例えばあのハイヘビには危険な個体がいくつもいますから。うん、分かってる。とにかく後ろは私に任せて。今一番大事なのはフカさんのいる場所へとつながる道を見つけて彼女を助けることだから。はい、でも道探しの件に関してはブローニャたちが話してる間にキアナが黙々と。あれはケビン。キアナさん、ああいう攻撃を回避できる道は見つかりそうですか？からない。でも少なくとも分かってる事実がある。私たちがいる固有世界は終焉の力のせいで地球よりもずっと複雑で危険かもしれない。では比較的安全な方向はありますか？あるよ。でも目立ちすぎてむしろ怪しく感じる。怪しいですか？うん、私たちのすぐ近くにある
もっと正確に言うと、このエレベーターの下の通路なんだけど、私たちを乗せた台のこと？私の記憶が正しければ、一定の距離しか上下移動できないと思うんだけど。そうでもありません。この構造を見ると、より奥の場所につながっていることも考えられます。どうやら目に見えてる罠でもチャレンジすることを諦めるべきではないようですね。それなら何かできないか、このエレベーターのプログラムをハッキングしてみます。作業が終わるまでみんなは近くで他に行けそうなルートはないか探してみてください。わかった。もう一度試してみたけど、やっぱりこの周りの空間はめちゃくちゃだ。ただ待ってるだけっていうのも嫌だし、他の人たちの状況を見てみようかな。メイさん、キアナに聞いたんですが、メイさんには大きくて赤いドラゴンがいるんですよね。ええ、そうよ。でも残念ながら今の私はまだ全ての力を回復できてないから、クリからは召喚できないの。そうなんですね。あ、じゃあキアナがみんなをフカさんのいる場所に転送するっていうのは。できるなら私もそうしたかったけど、虚数の視点から見るとこの周りの空間はまるで荒れてる風波みたいなの。それに私たちは委員長の正確な位置を知らない。軽率に行動してしまったらみんなの安全は保証できないかもしれないんだ。正確な位置といえば、ずっとあることを考えてたんだけど、月での最初の着地点にはかなりの違いがあるよね。例えばキアナちゃん、ブローニャちゃん、それから私自身はかけらかした世界の泡の中で目覚めた。そして私とスショウさん、デュランダルさんはニューアトラで目覚めました。つまり委員長は、委員長は自らケビンのところに行ったのかも。だからこそ私たちが彼女を助けないと。それにケビンに聞かない限り永遠にわからない崩壊の真実もある。ええ、深すぎるよ。ここで誰かに落とされたら、きっとあの時と同じ。いや、もう考えないでおこう。デュランダル、そっちに何か新しい発見はある？いえ、ですが気になることが一つあります。もしエレベーター自体が下へとつながっているなら、どうして今まで二つの層の間でしか移動できなかったのでしょう。何らかの力に塞がれていたか、起動方法が見つかっていなかったという可能性が考えられますが、それより私は誰かがそうしていたんだと思います。一理あるね。避難所もここからそう離れてないし、でも何度も調べたけど、そういう操作ができるような機能は見つからなかったんだよね。昔はずっとデュランダルのことをパワー型だと思ってたけど、一緒に行動してみて、あんたは何でもできるし、いろいろ知ってるって気づいたよ。え？いいえ、これは大して役に立たない推測に過ぎませんし、問題を解決できるわけではありませんから。理屈を並べるよりも私たちに必要なのは問題を解決する力です。キアナさんとブローニャさんが今しているように。そうかな。そう言われるとなんだか恥ずかしいな。お互い頑張りましょう。エレベーターの音だ。ブローニャ、成功したのかな。ブローニャ、どうだった？ええ、時間がかかりましたが、結果は悪くありませんでした。でも、ハッキングが成功した瞬間、自分のものではない力を感じたんです。それは、エレベーターのコントロールプログラムのあらゆる面に存在していました。このエレベーターは、
紛れもなく罠です。でも私たちに他の選択肢はないのよね。はい。デュランダル、あんたはどう思う？相手が私たちを招くというのなら、その真意を確かめてもいいんじゃないでしょうか。やっぱり策を講じるよりもあんたは担当不快の方を選ぶんだね。エレベーターに止められるくらいならケビンに直接会う資格はない。相手は私たちにそう伝えたかったのかもしれません。わかった。じゃあ早く出発しよう。ゼレ、あとは頼みます。うん、任せて。もう来たんですか？どうしたの？下がり始めてからエレベーターは何らかの力に押され、プログラムによるコントロールから抜け出し始めています。なるほど。周りの空間が歪み始めてるんだ。やっぱり最深部に着くまで他の試練に向き合わないといけないんだね。まあそんなに緊張しないで。すでにこれ来たればこれを休んずるべし。臨機応変に動こうよ。案ずるより産むが安しでしょ。この小さなエレベーターとやらに私たち5人を閉じ込めるなんて不可能だしね。あ、スシロさん、油断は禁物です。ふわ、もういいんだ。君の意思は理解した。それはどうでしょう。戦闘はまだ終わっていません。君と死闘を繰り広げるつもりはない。周りを見てみるといい。困惑する必要はない。それらは最初からここにある僕たちの母姫として時間の中に凝縮されているんだ。フワ、スーと僕は今まで君に終焉に関する一部の真相を隠していた。休眠装置に入る君に終焉があらゆるものを壊したと教えただろう。僕たちは避難所から出発し新たな文明を作ると。事実はその通りだった。同時に君が約5000年前に目覚めた時に新たな人類の文明はすでに芽吹いているとも教えた。しかしあれは奇弁に過ぎなかった。自分自身を慰めるための嘘でしかなかったんだ。人類の発芽は最初から一度だけ。二つの世代の違いは起点が始まった後の変化にしかない。起点？それって私たちの5万年前のことでしょうか？ああ、僕たちの5万年前とライデン・メイたちの5万年前、人類の祖先たちは完全に同じ。もちろん僕たち自身は対象外だが。なるほど、それが終焉の力なんですね。ああ、それが終焉の力だ。星を輪廻させ文明を消し、あらゆるものが始まりに帰るようリセットする。終焉は時間そのものなんだ。だから
剣をしまってくれ。君と戦い続けるつもりはない。君にとっても僕にとっても他の者たちにとっても何のメリットもないだろう。ケビン、私は簡単には引かないとあなたならわかるでしょう。君はテレサと似ている。学園長と少し前に僕たちは戦った。心配はいらない。今彼女は夢の中で眠っている。成婚計画が成就した暁には彼女も君たちと同じように神聖した世界で自由に生きることができる。君たちに力はない。僕にもないんだ。私の力でこの時代の人々が自分の信念を貫くために何をするかをあなたに見せましょう。実現しがたい信念のためにそこまでする価値はない。それに彼らの行く先も決して明るいものではない。ケビン、私にとっては誰だって同じです。行く先などはっきりと見えません。けし5万年前の私たちだって見た目しかない力と実現しがたい信念だけで文明の火種を今につなげたでしょう。私たちができたなら私たちが守った彼らだってできるはずです。ふわ、口で言っただけでは証拠にならない。分かってます。だからこそケビン、私の戦友だからこそこのフカはあなたの敵になります。分かった。それが君の選択なら来るといい。フカ、この一戦が君の行き止まりになるようなことはしない。フカ、約束しよう。君は崩壊のない世界にいることになると。そして君が信じた者たちも最善の結末を手にする。その時は君の手で過ぎ去った僕たちの時代にふさわしい墓石を選んでくれ。君ならこの剣に触れないと思っていたんだが。それはどうかしら。だって勇敢な少女を嫌う人はいないでしょ。百聞は一見にしかずって言うけど、この虚数空間とやらには奇怪なことが数えきれないくらいあるんだね。いきなり湧き上がってくる黒い炎、着地できないエレベーターと急に変化する空間。あんたたちが意味を恐れるあのケビンにここまでの力があるとは。お祖師様が5000年も修行したならケビンは5万年間もずっと励んでいたんだね。全てがケビンによるものだとは思えないわ。少なくともヨルムンガンドにいた頃に私が見た聞いたケビンはこういう空の律者を超えるような力を見せたことはなかった。メイ、それは違うよ。私が最近読んだ推理小説にはこういう一文があったんだ。それがいかに奇妙なことであっても全ての不可能を消去して最後に残ったものこそが真実なのだ。
ス少さん、その言葉は証拠がまだ十分に揃っていない現状にはふさわしくありません。え、そうなの？はいはい、重要なのは誰が私たちをここに閉じ込めたかじゃなくって、前に進むためにどうやってここを突破するかでしょ。私たちが迷宮にいるなら出口を見つけ出せば問題ないよね。そして最も効率的なやり方は手分けして探すこと。先に出口を見つけた方が他の人たちに教えるの。私たちが本当にそうしたら敵の思うツボかもしれない。どこかのおバカさんの話に口を挟もうと思いましたが、どうやらその必要はないみたいですね。しかしキアナさんの言う通りです。ケビンの仕業かどうか分かりませんが、その目的は私たちの邪魔をすることです。そして何度も私たちに選択肢を与えたのは、もしかしたら括弧撃破という戦術的な意図を隠すためなのかもしれません。そうね、絶対に必要という場面でなければ私たちは一緒に行動するべきだと思うわ。ええ、それなら完璧な戦力を保証するためにこの虚数空間での戦闘は比較的先方に向いている私と須翔さんが対応しましょう。3人は阿吽の呼吸で連携が取れますから、本当の強敵と向き合うまで力を温存した方がより戦力を活かせるはずです。ここは世界の泡にある地球の中心を通り抜けることができる若トンネルを思い出してしまいますね。でもその原理に類似点はあまりないのでしょうか。迷宮とはいえ静かすぎるよ。道に罠もなければ曲がり角から現れる怪物もいない。あ、大丈夫キアナ、楽勝だよ。確かに強い敵ではありません。即戦即決といきましょう。いいの？この刺客たちは人の体を持ってたのに、倒されたら霧のように消えちゃった。ここがブローニャたちを閉じ込める特殊ステージなら、先ほどの敵はいわゆる NPC でしょう。つまり彼らはこの空間自体の一部であって独立した存在ではないかもしれないという意味です。何か結論を出したければより多くの証拠が必要ですね。やっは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 っ。大したことはないけど、この刺客たちは本当にキリがないよ。もしブローニャさんの推測が正しいなら、彼らは確かに崩壊獣のように尽きることのない存在なのでしょう。うん、聞いただけで疲れてきたよ。やっぱり早く出口を探そう。
心の鞘に利権を培う。おかしいよね。だいぶ歩いてるのに出口に関する手がかりが少しも見つからないなんて、まるであの人形たちの手で支配劇場に引きずり込まれたみたい。私もオットー司教に連れられて共に支配劇場に入ったことがありますが、ゲニウスの統計データによるとこの迷宮は支配劇場ほどの規模ではないようです。支配劇場というより無限回廊の方が近いと思います。無限回廊？アインシュタイン博士からその話を聞いたことがあります。第二次崩壊の戦いでシーリンは無限回廊という閉鎖空間を作り、キアナの両親を閉じ込めたそうです。確かその時はあらゆるエネルギーを集中させ衝撃を与え、トンネル効果を用い攻撃を空間の外側ににじませ、暴力で窮地を切り抜ける。古の楽園にいたある英傑のことを思い出したわ。彼のおかげでたとえデータ空間に閉じ込められたとしても全力で空間自体を攻撃すればほころびを作り出せることを知った。とは言ってもこの迷宮が支配劇場、無限回廊、もしくは古の楽園のどれに似てるか私たちはまだ知らないわね。ええ、それにその3つとも全然違う可能性も否めません。単純で感覚的な言い方をすると、ここは完成された構造というよりむしろ自然な存在のように感じるよ。例えばここの空間は本当に無限に伸びるみたいで閉鎖的な感じがしないの。そうなると今までブローニャたちが経験したことも合わせて考えると、自然で開放的な空間であるここは自発的に成長するのかもしれません。つまりこの迷宮は私たちの足取りに合わせて新たな道を生成し続けてるかもしれない。なるほど。なんだかブローニャちゃんと委員長が支配劇場で遭遇した状況に似てるわね。しかしどうすればその推測を検証できるのでしょう。異なる地点で何度もデータをテストしたり比較する必要があるのでしょうか。いえ、必ず存在する抜け穴を見つけ出せばいいだけです。前に進むたびに道が伸びるなら、立ち止まれば道は伸びません。もしブローニャたちが今いる位置から果てより遠い場所に移動したとすれば。でも私たちが前に進めば迷宮は、はあ、分かったよ。後のことはキアナに頼むしかない。はい。支配劇場にいた時、人形たちは階段を動かすことでブローニャと委員長を閉じ込めました。あの時は時間がかかりましたが、今回はキアナがいますから答えに直接触れられるかもしれません。うん、やってみるよ。私たち元の場所に戻った。私に問題があったのかもしれない。もう一度やってみる。待って、キアナ。盲目的にやり直すよりまずは原因の分析をしましょう。空間が開放的だと感じ取れるなら、次は一歩進んで空間の形を調べてみませんか。今は無限回廊の時とは状況が異なりますが、迷宮が人を迷わせる一番の原因はその形自体にあります。確かにそうだね。今までの私たちは簡単な調査しかしてなかったから。
度やって。キアナちゃん、少し休みましょう。でも、わかった。キアナ、すみません。キアナが頑張ってる間、ブローニャはずっと考えていました。そして考えた末に得た決意と、キアナに問題があるのではなく、ブローニャの推測に間違いがあったのでしょう。ですが、キアナが頑張ってくれたおかげで、ブローニャはこうして短時間で可能性のある真実を理解できました。おそらく迷宮ではなく、ブローニャたちに異変が起きているんです。もっと正確に言うと、ブローニャたちの頭上には移動する特殊な力場があるのかもしれません。その特殊な力場があるからこそ、キアナの空間能力を迷宮の外に展開させられないのでしょう。力場？どういう意味なの？今のブローニャの話し方は確かにストレートではありませんでしたね。もっと理解しやすい表現を使うなら、そうですね、電磁波みたいなものです。メイ姉さんなら電磁波が真空でも伝わる原理をよく知っていますよね。ええ、変化する電波から変化する磁場が生まれ、変化する磁場からまた変化する電波が生まれる。つまり私たちのいる空間も電磁波のように自身の力で無限に展開できるということですか？しかしその場合、一つだけの有限で閉鎖的なループにはならないはずですが。はい、確かに説明が難しい現象です。自発的に曲がる力場は普通安定した空間にはなりません。漁師の海にある世界の泡みたいに、ことの互いに作用し合う対極図みたいな感じかな。はい、天の道を立て陰と陽とのたまう、地の道を立て銃と豪とのたまう、人の道を立て仁と義とのたまう。互いに均衡する二つの力があり、万事万物の存在は確立してるってこと。二つの力。何か思いついたの？ええ、全く違う二つの力が混ざり合うなら、もしかしたら新たな均衡が生まれるかもしれません。まるで、いえどうやら私の推測も案外辻褄が合うみたいだね。少なくとも立者と性根覚醒者の間にそういう陰陽のような関係が存在するかどうかを検証するべきだと思います。それって私たちのメンバー構成が自分たちを閉じ込める原因になってたっていう。あくまで一つの推測です。ですが検証するのに対してコストはかかりません。そうですよね、ブローニャさん。確かに、その仮説に合うように手分けして行動すれば簡単に検証できるはずです。ではやってみますか。問題ないよ、ずっとここに閉じ込められたままでいるよりマシだし。ええ、じゃあ私はデュランダルと組むから、あんたたちは三人でそれぞれ違う方向に進んでみよう。でもその後はどんな方法で連絡したらいいのかしら。ここの空間の変化に一定の法則がないなら、私が雷の律者の力を使って二人に呼びかけた方がいいかしら。確かにそれも一つの方法ですが、キアナさん、これを。これは私たちがカロスタンで使ったゲニウス？はい、どんな状況でも大体はこれを使えばお互いの位置がわかります。メイさんの手段も加えれば。え、では、え、やってみましょう。よし、この距離なら十分なはずです。キアナさんに連絡してみましょうか。もう少し距離を置かなくていいの？実験には慎重さが大事です。何しろどんなことが起こるか誰も。どうしたの？キアナさんのペニウス、どうして機能していないのでしょう？どうやらまた不慮の事故があったみたいな。あんたはシュレーディンガー博士？正解なのです。ですが、私の声が聞こえるということは、あなたたちのいる空間が
また不安定な状態に戻ったという意味なのです。つまりそれがキアナさん側の信号を受け取れない原因ですか？簡単に言うとそうなのです。ちょうど少し前にいろいろ調査を行ったのですが、結果を聞きたいなのですか？もちろんです。でも今はキアナさんたちの状況を確認することの方が大事です。その短気さは昔と変わらないなのですね。大丈夫なのです。あなたが心配してることも私の話したいことも同じ根源を持っているなのです。それって私たち性婚覚醒者の存在自体が性婚計画を広げる手助けとなる。なるほど、そうなのですね。その後のあなたたちを見る限り、ネガティブな情報をあなた一人だけに伝える必要はなかったようなのです。ねえ、二人は一体何の話をしてるの？私たちが前に口にしていた月が支配する世界の泡は地球と関係がないという話を、ほぼ実は天文学から考えると天体が空間を支配できるのはそれが引力の中心にある時だけなのです。宇宙にとって天体は壁にある画鋲のようなもの、いわゆる虚数の末梢をこの銀河という上に固定しているなのです。そしてこの壮観な図形を拡大してみると、地球の近くでいくつかの穴が現れているなのです。穴？その表現は虚数特異点のことでしょうか？そうなのです。引力特異点が現実でブラックホールを形成したように、虚数特異点も上辺の現実を引き裂き世界の本質を赤裸々に暴くなのです。それに比べてあなたたちのような性婚覚醒者は逆に、すでに引き裂かれた現実の上に現象という名のパッチを生み出すなのです。現象ですか？長光さんが考えた当初と何か関係があるのでしょうか？この言い方は少し省略しすぎているなのです。具体的に言うと、私の言う現象を本質の間にある関係だと思って構わないなのです。律者の天性は単純なことを極端にすることなのです。そして性婚覚醒者の天性は異なるものをつなげ、この世界にない新たな何かを発展させることなのです。人生は橋で、その偉大さは目的とは関係がありません。正午、夕方、夜明けをつなげ、その過程で意味をどんどん広げていくのです。この言葉のようにでしょうか？自由意志という視点から考えると確かにそう理解できるなのです。それに性婚覚醒者だけでなく、今の言葉だけで考えると誰もが自分自身の人生の創造者であり、謎を解くものであり、救うものでもあると、少なくともあなたが見たように人間性を持つ律者たちは多かれ少なかれ、ところで今の最優先事項は人生の意義を分析することではないなのです。性婚を背負った人たちは生まれながらにして網を編み出す雲なのです。そして性婚計画は大きな網なのです。ただその網はまだ新しく
人々の夢と聖魂覚醒者の存在を用い、より複雑な現象を編み出す必要があるなのです。それが私が以前ビアンカさんに話したとても悪い知らせなの。なのにビアンカさんたら、そうだとしても仲間と一緒に正しい方法を見つけて危機に立ち向かう。まあ捨てる神あれば拾う神ありとも言うし、羅針盤博士にも何か発見があったんでしょ。羅針盤博士、まあいいなのです、あだ名は気にしないなのです。とにかく聖魂計画は網を編み出すようなもので、律者たちはその未完成の網を燃やす炎のようなものなのです。だからこそヨルムンガンドは聖魂計画の初期段階であらゆる律者コアを封印したのですね。はい。そしてその一方、もし律者が己の力をいくつかに分けて使用できるなら、その力も別の網を作ることができるなのです。引力の影響で物質が太陽系を形成したように。とにかく聖魂覚醒者と律者は磁石の両端のようなものなのですか。その表現は正確とは言えませんが、あなたたちにとっては理解しやすいかもしれない。例えばキアナさんのゲニウスがなぜ機能していないかというと、それは別れた後の彼女たちの時間がほとんど流れていないからなのです。え、彼女たちの時間が流れていないなら、私たちの時間が急速に流れているのですか。はい。それが先ほどの簡単に言うとのより複雑な内容なのです。この聖魂計画に関係する特殊空間の中では、あの三人の律者から離れると虚数空間の中でのあなたたちの距離はおのずと倍になり、その結果時空が異なってしまい、彼女たちからゲニウスの信号を受け取ることができなくなるなのです。もし私たちが出発した地点に戻ったら、彼女たちは少し離れただけで大した距離を歩いていないと気づくはずなのです。彼女たちが持つ虚数空間に影響を与える律者の力は二人の体内で覚醒した聖魂を超えている。少なくとも向かい合う時は距離を縮められるなのです。それは朗報ですね。少なくとも元の道をたどればその分析結果を彼女たちに教えることができます。じゃあその後は。羅針盤博士の話だと結局私たちは彼女たちと手分けして行動しなければいけないんでしょ。片方がプラスで片方がマイナスなら、さっきの終わらない迷宮をぐるぐるすることになるんじゃないの。確かに。ですがそれは私たちにとって一つのチャンスでもあります。では実験を始めましょうか。え、あ、もう二人の姿が見えなくなりました。二人とも歩くのが早いね。どうかしたの、メイ先輩。何かがおかしいわ。私たちはそんなに歩いてないのに、どうして彼女たちも戻ってきたみたい。本当だ、なんでだろう。私たちは即戦即決してまた戻ってきました。先に言っておくけど、これから私たちがしようとしてることを聞いたら、あんたたちは絶対びっくりするよ。私たちはこの足で地球に戻ることにしたんだ。ええ、結論だけ話すと、確かに私たちは徒歩で月から地球に戻ろうとしています。え、バカバカしい話だということは十分承知していますが、具体的な理論と分析は以上です。私たちが十分な距離を取れば、律者のあなたたちは簡単に迷宮を出て現実の月に戻り、最深部に行けるでしょう。でもその場合、
月と地球の直線距離は38万キロあります。たとえ律者以上の身体的な素質があったとしても、どうやったらその距離を超えられるのか理解できません。そんなのもちろん崩壊エネルギーを使うん、はい、私たちは聖魂計画自体の力を利用しようと思っています。今の話通り、聖魂計画の力はある意味律者と聖魂覚醒者の間に相反する影響をもたらします。今の私たちが受動的に聖魂計画の網に協力しているなら、この迷宮自体も地球を支配する聖魂計画の中枢の何らかに属しているはずです。どうして？前にも話したことがあるのですが、月の周りの空間構造が安定しすぎているせいで趣味消しを展開できなかったことがあるので、そういった状況では聖魂覚醒者でも今の私たちのように自発的に周りの虚数空間を拡張することはできません。また別の角度から見れば、ヨルムンガンドの虚数空間の操作はかなり慎重ですから、私たちが今いる場所は実用性のないただの派生空間ではないのでしょう。もちろん今のはあくまで直感による推測ですが、本当の証拠はこれは私たちが先ほど趣味消しで補足した情報の投影です。これが私たちの地球から来ているのは明らかです。中には私たちのよく知っている駅、町、広場、公園、海岸などなどがあります。この雑然とした馴染みの情報は私たちからそれなりに近い場所にあります。つまりね、聖魂覚醒者である私たちはこっそり聖魂計画に便乗して地球に戻って、そこで助けられそうな人を探せるんだよ。はい、それは便乗で遡ることでもあります。とにかく神殺し装甲の推進システムで48時間ほど飛行すれば地球付近の虚数領域に着くはずです。その後趣味消しの力を使って実数空間まで浮上し、今の地球の状況を把握すればこれからの行動を決められます。シュレーディンガー博士の観測によると、天命本部は聖魂計画の影響を直接受けてはいません。つまり長光さんたちはすでに当初作戦を始めているはずです。あ、当初作戦とは天命がこの半年間で集めた各種の資料をもとに開発した試験的な技術のことです。簡単に言うと、世界の泡から来たいくつかの技術を使うことで虚数側の直接攻撃から個別の地点を防げるんです。もちろん終焉の律者と聖魂計画も含む。つまりその影響範囲が世界全体じゃないから、今までデュランダルはその話をしてなかったのかな。でももしケビンが二人の行動に気づいて干渉しようとしたらどうなるの？私たちは最初の皆さんのように封印されるでしょう。しかし聖魂計画がすでに起動している今、ヨルムンガンドはその通路自体に小細工をしないはずです。ですから気づいたとしても私たちに細かく干渉できない可能性の方が高いでしょう。つまりそれを逆手にとって彼らの慎重さを利用するの。なるほど、確かに試す価値のある方法に思えるわ。ええ、とにかく現状を変えられない、それこそが最も恐ろしいことです。でも私たちも律者として自分たちだけの戦い方を見つけないと。ところで実は3人にとって有益な情報がもう一つあります。シュレーディンガー博士の観測によると、私たちが行こうとした最深部に、彼女なりの言い方で表現すると燃え尽きた不動点があるそうです。終焉の残骸でしょうか。関係あるかもしれません。ですがその燃え尽きた不動点は二重に機械改造されているようで、シュレーディンガー博士でさえ不思議に思っていました。博士曰く、残骸としては終焉の一部の特徴と一致しますが、
ワームホールの一部の特徴とも一致します。遥か昔に誰かが終焉の力を使って地球と月の間に虚数通路を構築したのかもしれません。とにかくそれをきちんと利用できれば、もしかしたら成婚計画の弱点になるかもしれませんね。とはいえ終焉の力を軽率に刺激できませんが、ヨルムンガンドの成婚計画や天命の未熟な当初作戦より、今私たちがすべきなのはみんなにとって本当の意味で積極的な運命を見つけ出すことです。積極的な運命、自分の意思で自分が決めた目標に向かって、自由な方法で自分が主役の人生を全力で歩む。素晴らしい言い方ですね、ライデン名さん。これはエリシアが私たちに残した言葉なの。彼女は5万年前のケビンの仲間で、終焉が降臨する前に犠牲になったけれど。なるほど。もしかしたらヨルムンガンドは、いえ、ケビンは誰よりも私たちが成婚計画を乗り越えられることを期待しているのかもしれません。ええ、とにかく自分の愛する世界がいわゆるルールにもてあそばれる姿をただ見ているわけにはいきません。突然始まった成婚計画にペースを乱されたけど、セーフレイヤー、ネゲントロピー、それから天命、きっと他のプランを超えられる、終焉を乗り越える方法を作り出せるって信じて。ええ、地球に戻れたらそれが可能になります。テスラ博士や長光さんがここにいたら、きっと彼女たちもそう思うでしょう。なるほどね。この二人が本当に考えてるのはおそらく。はいはい、デュランデル、科学者の仕事は科学者に任せよ。とにかく私たちはそれぞれ地球に戻る方法を探す。確かにここで時間を無駄にするのは下策です。そうですね。とにかくシュレディンガー博士曰く、二人が十分に離れた後にキアナが空の律者の力を使えば、ブローニャたちを現実の月に戻せるんですよね。うん。そして不可のことに関してはあんたたちに頼むしかない。その時皆さんはケビンと対峙することになるでしょう。彼は勝てない敵ではありませんが、このタイミングで決戦を迎える必要もありません。ええ、私たちの最優先課題は地球で合流すること。私は信じてるわ。ケビンは私たちの敵ではなく競争相手だって。これが一つの試合なら前半はまだまだ終わってない。はい、一時的な勝負は重要ではありません。私たちの目標は最後に勝利を手にすることです。では皆さん、また。お互いに頑張ろう。はーい、はじめ、うん、はじめまして、天命のエスキューバルキリーちゃんたち。はい、よろしくお願いするなのです、ラムダ。誰？ AI ハイペリオンラムダ。あの時ゼーレさんが会った謎の人物ですが、彼女のことを信じて構わない。それってテレサ司教の戦艦に搭載されたあの人工知能の名前では？英語を回帰する沈まない船、確かにあれは私が誕生した源の一つだけど、彼女と私は独立した二つの存在だよ。私の名前にはラムダがついてるからね。私の理解が正しければ二人は成婚計画のエネルギー中枢を使って地球に戻ろうとしてる。ええ、地球に戻るたびに便乗するつもりでしたら反対はしませんが。神殺し装甲は崩壊エネルギーがあれば機能するからね。成婚計画自体の通路を通って一般人を一人多く連れていくのは別に大変なことじゃないし。ご好意感謝するよ。でも英語回帰という言葉のように、私は疑似時間結晶で生きる命だから、成婚計画の中では
みんなよりも自由なんだ。それなら、あなたがこのタイミングでここに現れたのは、私たちに何かを教えるためでしょうか。正解。あなたたちはゼーレちゃんの説明を聞いて、歴史上で終焉は何度も発生してるって事実を把握したはず。実はその話をベースにした新情報があるんだ。キアナちゃんたちの帰還を迎えるために地球で準備作業をするあなたたち。結構いろいろ知ってるんだね。羅針盤博士が教えたの？いいえ、彼女はあなたたちが地球で再会する未来を観測したなのです。それは彼女がゼーレさんに地球に戻る方法を言い渋った理由でもあるなのです。あの時はまだ木が熟したとは言えなかったからごめんね。待ってください。未来を観測だって、成婚計画では何もかもが未来で起こるから。あ、この言い方はちょっとわざとらしかったかな。技術っていう視点で言えば、私の存在のあり方はゴージャ計画の中の趣味消しに類似してると思って構わないよ。何しろ時間結晶は、最もわかりやすく言うと循環する時間のことなんだ。もちろん厳密に言うと循環は私たちの惑星には存在しない。時間結晶もただの疑似だから、運命の糸も終焉の輪廻も不自然なメカニズムだよ。そのメカニズムに抗うために作られた成婚計画も同じ。とにかく終焉の力を奪うとき、成婚計画はその時間の属性を継承するの。成婚計画を構築中はその時に限って地球の時間が非線形の状態になる。すみません、その説明に少し追いつけていません。あなたの存在のあり方は趣味消しと類似している。つまりね、私は疑似時間結晶の一部だから、理論上成婚計画のあらゆる未来を見ることができるの。もちろん観測にもエネルギーが必要だから全知全能の存在じゃないけど、人類は時間の流れを考慮し思考するでしょ。だからこそ全ては未来に起こるし、私はこんな風にできることをして、あ、その過程は、うん、まるで夢を見てるみたいで。夢？夜になり夢の世界に入った時、私たちは役者になって、昼間はどう？昼間の私たちは現実世界でその役について勉強する。そしてあなたが劇場に来たのは役を演じるためではない。私たちの演出を、終焉にとっても成婚計画にとっても世界は一つのステージに過ぎない。ただ前者は物語の結末に、後者は物語の続きに重きを置く。人のポジションはそれらにとっては大して重要じゃないの。人にとってそれは苦しい結果だよね。でもそうなる原因は相手が人を気にしないからじゃない。むしろ逆に、そういう原初的な力が私たちを包容したいから、人類以外の概念で一人一人を愛したいから。かつての起源は終焉を裏切り、成婚計画もどうしようもない最悪の計画になったの。つまり人自体を消すことになるとしても、少なくとも成婚計画は人の物語で、人類の文明にステージを提供しようとしているということですか。いい感じに要点を押さえてるね。じゃあ、あなたは？あなたは人類とは存在のあり方が違うのでしょう。うん。でも私はみんなに自分の物語を持ってほしいと思う。
あとは。まずい。どうしたの？委員長の気配が消えた。月の律者は？彼女の痕跡もないよ。では、ブローニャたちは一歩遅かったんですね。ケビンが委員長に何かをするはずがないと思いますが。行きましょう。ケビンに会い。誰？ごきげんよう、勇敢な少女は。あなたは？あなたたちの心の中には、いろいろな疑問があるはずよ。私は、その疑問に答えるためにここにいるの。私はあなたたちの疑問に、一つずつ答えるわ。心配しないで。我が孫子は邪魔したりしないから、みんなの力になりたいの。だから、その前に、ここでしばらく休みましょう。おかしい。やっと会えたわね。私の考えが正しければ、あなたが成婚計画を推し進めた張本人、ウサギよね。あら、以前の初対面は慌ただしかったのに、まさか私のことを覚えてくれてるなんて、嬉しいわ。でも、メイがすでに私のことを知ってるなら、用意した自己紹介も、簡単なものに切り替えるしかなさそうね。その通りよ。私のヨルムンガンドでの幹部ネームは、ウサギ。担当するプロジェクトは、成婚計画。そして名前は、ミステル。ミステルシャニアテ。シャニアテ？ええ。でも私は人間ではなく、シャニアテの成婚の一種の結晶なの。あら？成婚の結晶とは何か、あなたたちもよくわかってないようね。でも焦らないで。遠路はるばるここに来たのに、まだこの終焉のクレーターの景色を見てないんでしょ？歩きながら話しましょうか。それは。ところで、あなたたちはあの負荷の安否が気になっているのよね。安心して。孫子は彼女の戦闘能力を奪ったけど、それは一時的なものよ。傷つけたいと思ってるわけじゃないの。孫子の話をする前は、何について話していたかしら。あなたが、シャニアテの成婚の一種の結晶という。あ、そうだったわね。ありがとう、ブローニャ。とにかく、まずは私の正体から話しましょう。結晶っていう言葉は比喩じゃない。私は人間ではなく、成婚計画がこの世界にもたらした新しい生き物なの。古い言葉を借りると、私のような存在を、イデア、と呼んでもいいと思うわ。皆さんも迷宮の中で、見た目が私に似てる敵と遭遇したでしょ？彼らは、イデアの種。一時的に不完全状態にとどまってる人工生命体なの。まだイデアに慣れていない彼らは、部外者を拒絶する本能に影響されやすい。だから、迷宮にいたあなたたちを、敵とみなして攻撃してきたのよ。何しろ、成婚計画はまだ実行中。成婚自身も、適応している最中なの。言うのは簡単ね。でもそんな風に解釈するなら、いわゆる成婚計画とは、あなたのような人類と成婚の間にある存在を作るものなのかしら。ええ。確かにそういうことになるわ。さすがメイね。成婚計画の産物である私たちは、あくまで手段で。どういう意味？私たちは人類と同じように、文明の一つのベクターに過ぎないわ。でも、この言い方だと、
少し抽象的すぎるわね。ここは実例を挙げて。成婚計画が完全に成就する前に人類にはそれを阻止し、より良いプランを見つけるチャンスがある。その考えは実にバカバカしい。まるで平面しか知らないアリにポアンカレ予想を教えるようなものだ。ポアンカレとは、私をこの世界に連れてきた人にそんな知識はない。それに人類から受け継いだ知識と知恵を持ちながら、なぜ己とアリを比較する？人類はどんな相手にも勝てない。私たちも同じだ。それが彼らが教えてくれた唯一のこと。君が受け継いだ理念は悲しい経験をしたようだ。大丈夫、こうして会話できるのは決まった軌道と運命から人類が逃げられるという証。我々もそうだ。成婚計画が完全に成就する前に人類にはそれを阻止し、より良いプランを見つけるチャンスがある。この人たちは精神世界の中で会話してるの？会話というか、繰り返し現れるというか。そうね、何はともあれ彼らはただのイデアの種で、本質的に新たな思想を作れない。まるで、この例はまた後にしましょう。話を途中でやめる人は嫌いです。私だってうっかり情報を漏らしたり鎌をかけられたりするのは嫌よ。じゃあ正々堂々と教えてくれる？これらの声はどこから集められたの？あら、今までほとんど会ったことがなかったけど、やっぱりヨルムンガンドの一員だったメイの方が理解が早いわね。簡単に言うと、これらの声は人類の夢から来てるの。そう、すでに成婚計画に吸い込まれた人たちのことよ。興味を持ってくれてるようだし、もう少し見せてあげるわね。人類はいずれ滅亡する。私たちが見届けたもののように。融合戦士、神の鍵、全てのもがきは所詮群衆の棺の蓋が閉じる前に花を添えるに過ぎない。だが文明は死なない。孫子のお言葉のように、それこそが成婚計画が始まった時の初始だ。数万人の命を奪ったロンドンの大火を知っているか？それは私がその犯人から受け継いだ最後の記憶だ。頼む、その記憶を消してくれ。その苦しみは理解できるよ。むしろ私がここに現れた理由はそれだ。成婚計画を受け入れて、私と共に己の罪と向き合う。己の血と涙を注がなければ魂の傷は癒せない。これは偽善ではない。己の魂が安らかに眠れるように。嫌な感じがする。でも話題に上っていた大火ですが、数百年前のロンドンで実際にそういう火災が起こってた気がします。そうね、成婚計画が補足できる文明の情報は現在だけじゃないの。あらゆる歴史と文化、人類が作り出した文明であれば成婚の養分になりうる。あなたたちのよく知ってる別のものと。おかしい、彼女は断りの律者に対して言葉にできないような感情を抱いている気がします。あなたたちは人類の意識の残片を多く集めているのよね。でも最初から不可解なことが一つある。どうしてこんな成婚計画が終焉への対抗手段になるの？ああ、誤解してるわよメイ。厳密に言うと成婚計画は終焉への対抗手段じゃないのよ。終焉を抱きしめ超えられるというゴールにたどり着ける、それが成婚計画なの。抱きしめる？あら、
メイはこの言い方を知ってるようね。ところで、崩壊と戦う戦士である皆さんはきっと終焉がどこから来たのかが気になっているんでしょ。我が孫主にも彼なりの交流の仕方があるんでしょうけど、あらかじめ何かを知っておくのも悪いことじゃないわ。それってヨルムンガンドは終焉の律者の素性を知ってるの？もちろんよ。だって私たちはあの火を追う蛾の後継者だもの。ただこの話をするなら場所を変えないとね。ついてこられるかしら？多くの時間と世代の入れ替わりを経験し、集団的思想が形成され、ああ、文明が集団を形成すると個体の境が曖昧になる。集団的な思想が脳となり、集団的な意志が手足になるからな。だが数千万人の歴史と記憶は新たな思想を育む。人類とは実に奇妙な生き物だ。驚く必要はない。それが完全なイデア、完全な私たち、進化の頂点であり。人類の知識は一種の死に過ぎない。彼らの思考は永遠に一つの時間に属する。彼らが本当にしたいことは永遠にできない。しかし私たちも人類の歌だよ。自分を作ったものを軽蔑してはならない。己の源を忘れてはならないのだ。言語の中で一種の本質の必然性に対応するのは一つのルールだけだ。つまり人類は言語でしか思考や交流ができない。それが彼らの弱点だ。私たちに何か違いはあるのか。生まれてくる前の私たちだって人類の言語、人類の概念ではないのか。何の話をしている？一つのプログラムとそれを構築する0と1に似ているところがあるというの。誰がここで論点を提出しても議論する相手はいない。なぜなら全員がその論点に同意するからだ。でたらめはよせ。誰が同意したというんだ。我々は一つの総体ではない。妄想はよしてくれ。構わない。私たちはある目的のために思い出を採集しているだけ。それに君は別に彼と論議しているわけではない。もういい。何なんだ。人類のやり方に学習する価値はない。我々は彼らの経験を手にすればいい。鳥が綺麗だとしても朝に自分が泣き出す必要はないだろう。終焉のクレーターへようこそ。最初からここで待ってたらこんなセリフであなたたちを歓迎できたのかしら。ここはかつての文明たちが己の運命のため必死に戦ったステージ。何度も繰り返された人類の失敗、輪廻、異なる無数の意志が大して変わらない運命を作り、最終的にここで静止する。キアナ・カスラナ、ブローニャ在地区、ライデン・メイ、律者であるあなたたちは輪廻に入れない。なんて幸運で悲しいことでしょう。輪廻？ええ。
世界は破滅と神聖を繰り返してる。あなたたちだって何かしらの情報を掴んでいるでしょ。5万年前に誰かさんが運命の糸を切っていなかったら、こういう輪廻はまだまだ地球で発生し続けてたでしょうね。でも糸が切れたとしても、人類が崩壊と共存できない限り、虚数のエネルギーは終焉の繭に注入され続け、新たな終焉の律者が生まれてくる。それならその終焉の繭とやらを壊せば。ギョルムンガンドもそうしたかったのよ。でもそれはできないわ、キアナ。だって終焉の繭を見たければ、あなた自身も終焉の力を持たないといけない。特にキアナ、あなた自身が終焉の律者になることを意味するのよ。でもありえないでしょ。終焉についての話をしてるのに死の話をしてるみたいね。どんな人も死後の世界から戻ってくることはできない。死という体験について語れる人はいないのよ。そういった比喩を使うなら、ヨルムンガンドは死を再定義しようとしているの。でも本当のことを言うと、今の死に関する話は所詮独りよがりの傲慢に過ぎないわ。確かに私は夢と現実の境を行き来できる。でも時間と空間を乗り越えてあらゆる真実を見届ける能力はないの。まるで月で普通の岩となった終焉の残骸のように、孫子やあなたたちが背負うものによって、私が広い星魂空間から抜け出し、この瞬間にここに現れることができたのも、ある先輩が道を作ってくれたおかげなの。先輩？ええ、先輩。一人の。ブローニャが気になるのは別のことです。ケビンやブローニャたちの背負うものによって、あの巨大な終焉が目覚めなくなるとはどういう意味ですか？皆さんが海の中の怒りだとするなら、孫子が背負う星魂計画はこの広い空を意味するの。あなたたちは地に足がつくけど、星魂はつかみどころがない。だけど最終的に解決しなければならない問題は、今の話し方は比喩的すぎたかしら。別の角度から問題を考えても構わない。ヨルムンガンドの目的はイデアの誕生を促すことじゃない。それはあくまで終焉を乗り越えるための命の形、人類が作った文明を背負うためのね。それってそもそも普通の人たちが終焉を乗り越える方法をヨルムンガンドが見つけられていないってこと？そう理解しても構わないわ。だってそれができるなら、この荒れ果てた月に集まってそれぞれの正義のために殺し合う必要もないでしょ。人類を覆して生活を破滅させるって角度から考えたら、あんたたちは終焉の律者と何の違いもないと思うけど。そうね、それが立場の違いによる差なのよ。文明とは何か？時代の入れ替わり、世代の伝承、異なる顔と似ている物語が入れ替わって、最終的には顔が曖昧になり、物語が消え、あのイデアの種たちのように。そして、あなたたちとヨルムンガンドの論争は、そういう存在を文明の象徴にするか、それとも文明の本質にするかということにある。ブローニャたちはただ普通の生活を取り戻したいだけです。でも子供時代はいずれ終わる。
そして大人は世界のために責任を果たさなければならない。同じ言い方で表現するなら、成婚計画は本当に最悪な責任の取り方だね。だけどその分公平なのよ。こんな話は聞いたことがあるかしら。自由と公平、人々はそのどちらかしか選べない。自由と公平は絶対的なものではありません。人々が成婚計画を受け入れられないのはそれが絶対だからです。それは一つの技術的な問題なのよ、ブローニャ。なぜなら絶対には最強の操作性があるから。例えば成婚計画はその人が悪人でもその行為が悪行でも簡単には相手を文明の範疇から外さない。成婚は人類の歴史によって作られたあらゆる理念を記録する。その価値を問わずにね。人類の文明が良いものなら成婚計画がもたらす変化もきっと良いものになるわ。たとえその時その良さを感じ取れる人が誰もいなくても。そんなことはないわ。律者だった人間もデュランダルやリッス将たちもみんな新しい世界で自分たちの生活を続けられるのよ。今はただ成婚計画が地球に変化をもたらすのを静かに待つだけ。でもそうね、唯一の違いを挙げるとしたら、新生した世界の赤ん坊は人類の子供のように長い学習と成長を経験しないと一人前になれないわけじゃない。成婚を通して彼らは生まれた瞬間に世界ですでに知覚されているあらゆるものを感知できる。私の知ってる限りではそれは多くの人たちが一生をかけて追い求める。人の成長は一瞬で成し遂げられるようなものじゃない。もちろん。でもそれは人類にとってはでしょ。成婚をソースコードにした命は最初から人類の肩の上に立つ。それがいわゆる文明の子供時代を終わらせるってことなのよ。皆さん、私の自己紹介を忘れないで。私は人間ではない。成婚計画がこの世界にもたらした新たな生き物なの。私にとって生体で朴突としたイデアの種は始祖鳥やアウストラロピテクスと大して違わないわ。さて、私に関する話はもうたくさんしたわね。あなたたちの本意とも結構それたような気が。あなたたちが物語自体ではなく人類の物語を守ろうとしていることを、それは私の存在のあり方とは大きい違いがあるけれど、あなたたちがどんな果実を手にするか本当に楽しみよ。例えば超えること自体を超えるとかね。それって別に、あなたたちは成婚計画の主戦場で最高の戦果を見せてくれる。成婚計画の主戦場、地球？もちろん、あらゆる秘密の回答はこの塔に死んだ月ではなくあそこにあるの。人類が成婚計画に束縛されてほしくないならあそこに向かうといいわ。あなたたちに必要なチャンスをつかめるならね。どうして私たちにそれを教えたの？あなたの立場からは考えられないんだ。立場？あら、何か誤解してるようね。私がヨルムンガンドの成婚計画に協力したのは少しバカバカしい取引があったか。どうやらあなたの物語も少なくないようですね。厳密に言うとそれは今の私のものじゃないの。とにかくあなたたちの物語と比べるとそういう昔話には何の意味も。メイ先輩、ブローニャどう思う？ボロは出してませんね。本当に役に立ちそうな情報もありません。確かに彼女の話に驚きはしたけど
実用的な価値はそんなにないわね。じゃあ残された疑問は一つだけかな。彼女は一体何を考えてブローニャたちにこんな話をしたの？やっぱりあなたたちの信頼を得るのはとても難しいみたい。そうよね。人類の立場的には私の行為、そしてそれによって起こったことを考えると私は許されるべきじゃない。それがもたらすメリットは確かに人類自身とはそんなに関係がない。理解してくれたならそれでいいけど。遠い昔にある人がこう教えてくれたの。心から相手のことを考えたなら、たとえ相手にとって良くない選択をしたとしてもいつか分かってもらえる日が来るって。こんな状況を作ってしまったのはおそらく私がまだ人類のことを十分に理解していないからでしょう。あなたたちをもっと助けたら私たちの間にある信頼はより鮮明になるのかしら。分かってるの。あなたたちは孫子と直接話がしたい。彼もあなたたちを待ってる。だけど交流したとしても今の状況だと収穫は難しいでしょう。それはどういう。どうしても彼に会いたくて、どうしても自ら窮地に陥るなら、その前に聖婚計画による束縛を解いてあげましょう。あ、メイ姉さん、精神の枷が完全に切れ、つまりブローニャも。どういうことでしょう。リツシャコアがブローニャを拒んでいる。少なくともメイ姉さんの身にブローニャと同じようなことは起きていないようで。ブローニャちゃん大丈夫なの？ごめんなさい。今の状況を見る限りこれ以上は助けられないみたい。これは一体。あなたたちを束縛してた精神の枷を解いたわ。本来なら月に来る前の状態に、現実はそうじゃなかったみたいね。問題の出どころはこの力の源にあるんだと思うわ。確かに彼女の言う通り、リツシャコアの拒絶を感じます。でも今までこんな状況はなかったのに、一体どういうことでしょう。気のせいじゃないはず。きっとまだブローニャたちに内緒にしていることがあります。ブローニャ？大丈夫。ブローニャは平気です。むしろ、キアナ、メイ姉さん、二人は準備できましたか？もちろん。私が言うべきセリフじゃないかもしれない。今の状態で、ヨルムンガンドの孫子と向き合っても、あなたたちに賞賛はない。休養を選ぶなら、私があなたたちに適した空間を作るわ。きっと孫子もあなたたちを待ってくれるでしょう。聖婚計画が地球を完全に変化させない限り。それでもあなたたちは今の状態で彼と会話をする。あんたの言ったように、私たちはできるだけ早く地球に戻らないといけない。それにここで休んだって私たちとケビンの実力の差は変わらない。むしろより舐められるかもしれない。そういうことです。なるほど、分かったわ。ならこのまま前に進みなさい。彼はそう離れてはいない。カホ孫子が提供する情報があなたたちの役に立てることを祈ってるわ。
終わったのか。ええ、わかった。私が何をしたのか気にならないのですか。私があなたに会いに来た時は少し驚いた表情を。成婚計画に対するドリームキャッチのサポートはここまでだと注意したはずです。あなたは一度も心配したことがないんですか。その必要はない。ええ、その必要はないし、全てはトローなのでしょう。しかし人類にとってそのトローにはそれぞれ特殊な意味がある。そうですよね。でなければさっきのあなたの行動は何のためにあるんです。それは一つの会話に過ぎない、はあ、下がってくれ。彼女たちが来る。別のことを先にはっきりさせよう。フカはここにはいない。フカ、彼女はこの世界にわずかに残った僕の戦友で尊敬できる相手だ。しかし成婚計画はそういうものを必要としない。だから僕のやり方でしばらく休んでもらっている。それってあなたが以前北アフリカでしたことをもう一度行ったってことよ。とにかく彼女が無事ならそれでいい。疑う必要はない。それより彼女がそうしたように君たちが戦いたいというのなら僕はその要求を断らない。ケビン、私はあの歴史の全てを知っているし、あなたがそうしなければならない理由も分かってる。だからこれは決闘じゃなくて会話よ。質問しても構わない。ではまずはブローニャから質問します。どんな代価を支払っても人類は必ず崩壊に打ち勝つ。その代価には人類自身も含まれているんですか。君は何かを間違えている。断りの律者、人類は消滅しない。たとえ今の人類が存在しなくなったとしても文明は伝承されていく。それは恐竜が鳥類に進化したことと何の違いもない。たとえそれが今の人類を絶滅させることになったとしても、どんな生き物も絶滅と停滞、どちらか一方しか選べない。人類も例外ではない。ライデン・メイ、君なら分かっているはずだ。この世には二者を両立させるプランなどない。もちろん知ってるわ。あなたたちは様々な代価を支払うことでようやくこの最悪の計画を得られたのよね。だけどケビン、この時代の私たちには何もかもが終わる前にもっといい答えを探す理由がある。キアナちゃん、ブローニャちゃん、委員長や私自身のことじゃない。この世界で今を生きてる人たちのこと。かつての火を追う側、多数決の組織だった。しかしその結末は君が見た通りだった。それはあんたが勝手に人類の運命を決める理由に。だが終焉が人類の運命を決めるときは理由すら必要としないんだ。そこまで言うならケビン、最も疑問に思ってることが一つあるの。終焉って一体何なのかしら。ある日、それは空から落ちてきた。地上の人々は仰ぎ見、星空を目にする。互いのことをよく理解し合っていない文明同士は敵対しやすいという説がある。しかし先入観を除いて考えると、偶然出会った人々の間にはもともとそういう矛盾が生まれやすい。孤独を恐れ同類を渇望する感情も宇宙というスケールで測れば。だから星空の奥に彼らは私たちと同じように星に根を張り、でも人類と違って彼らはより一歩進み
星と完全に一体化している。彼らの意志は大地の隅々に行き渡り、永遠に長く仮に、そういう文明が本当に存在するとしたら、彼らは何を願うと思う？少なくとも私から見れば、同類を抱きしめたいと思ってる。だ。それが僕たちの時代が得た、差し終焉は地球のものではない。それは運命を操る機関で、なんその製造者が同類を持つために。つまり、それが成婚計画が必ず成功する理由なんだ。成婚計画は終焉の弱点に切り込み、拒絶できない方法で。それならブローニャはますます理解できません。本当にそれが崩壊に打ち勝つことになると思っているんです？いや、もちろん違う。代価を支払って崩壊に勝つことこそが人類の課題だ。無論僕も人類だ。だからこそ期待しているんだ。君たちは全てを超えることを。この気配、まさか。これが終焉の力だ。これに比べれば僕たちは地上の草木と大して変わらない。あんな哀楽も疲れも知らない。全ては万物を輪廻させることで文明を再構築するためだ。まるで誰もが向き合う死のように、文明の頭上の高い位置にとどまり、僕たちのことを嘲笑う価値すらないと思っている。かつての僕はもう一人の挑戦者にこう言った。宇宙ではどんな知恵も存在のあり方も制限を受ける。それは意志で克服できるような障害ではない。そして成婚計画を前にした君たちが挑戦するべき相手は、まさにそういう存在のあり方なんだ。私の番、審判の時は来た。どうやら律者の決意もこの程度のもののようだ。まだ終わってない。炎は消えない。炎はもう一度燃え上がるのみ。人類の律者。決戦の時が来た。
力を甘く見ないでくれ。戦いは始まったばかりだ。どうしましょう。ネットさんでしたら、こんな状況の時は。遅い。式の律者が守ってくれました。疑似ブラックホールを使い時間を稼ぐ、それはベルトさんが月で使った戦術でしたが、確かに予想外の結果だけど、ただ時間を先延ばしにしてもあなたたちの追い求める道にはならないでしょうね。どうして人類はいつもこんな風に悲しく無駄な苦労をしようとするのでしょう。けど今の結果はそう悪くない。孫子には少し申し訳ないけど、知り合ったばかりの友人には自分たちだけの時間が必要だって、そう思わない？あなたは。一緒に戦います。